ニュースポストセブンです。滝川クリステルさんが都内の高級住宅地に新居を構えたことが分かりました。事実上の夫の選挙区には住まない宣言とも捉えられています。関係者によりますと、クリステルさんは夫の小泉進次郎氏とともに実家近くの新居へ転居したようです。敷地は350平方メートル超、総額は5億円規模とも言われています。クリステルさんはこれまでも進次郎さんの地元横須賀にはほとんど足を運ばず、選挙活動にも関与してきませんでした。今回の転居は育児を優先し、実家の支援を受けやすい環境を選んだ結果とみられています。政治家の妻の型にとらわれない家庭を軸にした選択が注目されています。ニュースポストセブン。